はい、おはようございます。キリチャンネルです。先週と同じ場所来たんですけど、昨日、おとつい、ちょっと雨降っとって増水してます。はい、改めましておはようございます。現在時刻8時41分になりましたね。今、気温21.2 度で、今回はこんな感じでね、撮影してみました。前回と違うのが、タープの方が、前回はフィールドドアちゃうわ、フリーソルジャーさんのあれはだいたい約 3×3 かな。今回はアクアクエストさんの約 3×4 ですね。で、入り口、いつもこっち向きに入り口しとったんですけど、今回こう川の見える方に入り口をやってみました。ちょっと言うたら軒先っていうのが少なくなるんで、靴は寝るときはちょっとテントの下に入れてみようかなとは思います。で、まあこんな感じで、はい。じゃあ前回から使ってるハンモック感じですね。まあほんまちょっと川がね増水してるんですけど、こんな感じでやっていきたいと思います。よいしょ。なんでやねん、これ泡ついてんのわざと。はい、乾杯。泡なくなってる。乾杯、いただきます。あ、うまい。
まい。あ、おっちゃん、あれ、どこのおっちゃん。なんか、おっちゃん、おっちゃん。はーい。はい。上がってる。1900円の1950円じゃないや。ああ、そうか。そやから上になったり下になったり時あるから。で、おっちゃん2000でいいで。もう2000にしとこう。2000円ぐうんうん。これから。キッチンで言うたら1950円。50円やろ。前、1300円の5割増しだからね。うん。そうやろ。だからおっちゃんもこれからさ、2000円にしといてくれたらいいよ。うん。細かいよ。細かい方がいいから。で、おっちゃん、この間いっぱいごめんな、ゴミ。あそこ。物持って帰ってくることを想定して置いていかなあかんねん。そっち側から行かなあかんねん。そっち側の方が浅いやろ。なんてまん丸。姉さんオイルサーディン焼いてます。そういうのなくなったし。あかんやん。横にこぼしたから。すごいよ、こぼしてんのよ。中入れとったら思えたの。あ、オリーブオイル入れたんや。まあさ。全部入れられる。
朝ごはん。こんな感じでできました。オープンです。見えてんかな、映ってんかな。映ってる？もうちょっと上。そんな感じ。こんな感じ。はい。はい。もうちょっと下。もうちょっと下。まあええか。このぐらい。ちゃんと炊けました。ちょっとべちょっとしてるかな。まあいいか。こっち側にもこうやって。今日は先週言ってたように先週栗ご飯で今日はたけのこちゃうわまったけご飯でいきます。たけのこちゃう。たけのこはたけのこ掘り行った時よ。熱いわ。まあちょっと柔らかいけど、いい匂いしてる。はい、それではいただきたいと思います。よいしょ。いい感じに。ちょっとまったけがどこにある？どこにあるか。これまったけですね。これまったけ。出したらよかったね。はい。じゃあいただきます。これ美味しいね。美味しいな。前のアップル。美味しい。もうやった。うまい。うまい。美味しい。これは美味しい。ちょっと。はい。耳の横でブーンとか言われたら怖いやんかもう。はい、何やったっけこれ。鶏ハム。はい、鶏ハム作ってます。出来上がりが楽しみです。で、こっち側で、これは手羽中です。手羽中焼いていきます。鶏ばっかりですって言ってます。今日は鶏ばっかりやな。豚もないな。豚はあります。豚はある。今日は牛なしです。はい。手羽中焼いてます。で、今日は、ちいさんこと、ヤマピー。やめてくれよ。遊びに来ました。やめて。恥ずかしいな。恥ずかしい言うて前にコラボしてるから大丈夫や。まあちょっと楽しんでいきたいと思います。